生命、ただ生きているだけではありません。正常な生命っていうものがあります。今日はその正常な生命についてお話をします。こんにちは。マハリス総合教育研究所で超越瞑想を教えている森正也と申します。いつもありがとうございます。さて今日は正常な生命というお話です。この超越瞑想の本では99ページ、99ページですね。電子書籍版では第2部生命の第3章の正常な生命のところです。あなたは正常な生命と聞くとどのようなものだと思いますか？普通に暮らしている感じでしょうか？言葉の感じからすると異常ではないっていうことだと思いますよね。異常っていうと、例えば病気にかかっているイメージでしょうか？悲しいとか苦しいとかいう状態は異常とも言えるかもしれませんが、それは一時的なもので正常の範囲内っていう感じもしますよね。そうすると病気にかかっていても時間が経てば治るのであれば正常な範囲内と言えるかもしれません。ますますわからなくなりますね。今回のお話でいう正常っていうのは実はこういうことなんです。それはですね、相対と絶対の2つの価値の両方を自然に生きて楽しんでいる状態です。ここで相対と絶対について少し解説をします。私はいつの間にか普通に相対っていう言葉を使うようになっていましたが、まだご存じない方もいらっしゃるかもしれませんので解説しておきます。これは言葉の定義になるのですが、相対っていうのは他のものと比べて、比較できるものですね。あと何かとの関係性が変わったりするものだったりします。絶対っていうのは他のものと比べられないものと言われます。唯一無二っていう言葉が当てはまりそうですが、他にはないただ一つのものというのとも少し違いますね。例えば絶対0度っていう言葉がありますが、これはある温度を絶対と呼んでいますが、順番としては言葉の定義が先で、それに合った温度を絶対0度としています。マイナス273.15度だったと思います。これはもう絶対にこれが絶対0度っていう温度ですね。そういえば絶対っていうものはこの世の中にないっていう人もいますね。絶対にあの人が犯人だっていう時の絶対は結構当てはまらないっていうか、当てにならない時があると思うんですけども、それは映画とかドラマの中だけの話かもしれませんね。しかしですね、明日も絶対に太陽が昇ってくるという言葉では、確率的にはほぼ 100% に近いとしても何が起こるかは分かりません。明日日が昇るっていうことであっても、絶対っていう言葉は使えないと思います。ただ、絶対っていうものはないっていうのは、そういう目で見ると世の中がそう見えるとも思いますが、絶対は絶対にないとは言えないですし、絶対っていう言葉は絶対にあるとも言えるので、どうなのかなと思ったりしています。多分絶対というものはないっていう人は、この世の中に確実なものはないっていうことなのだろうと思います。ということで、相対と絶対っていうのは比較できるものがあるかないかっていうのが、普通はそれで分けている言葉だと思います。それでですね、例えば自分の内側の絶対的な至福というと、もうそれは基準は一つで、
個人差もなく、誰もが感じることができる比べようのない感覚ということになるでしょうか。そしてこの相対っていうのは絶対以外のものですね。こういう着ているものとか顔とかは変化しますよね。青い服とか、赤い服もあると思います。痩せた顔、今回ちょっと5キロぐらい実は太ってしまったんですけど、この太った顔とかっていうのは他のものと比べることができます。生命についてはその絶対面は純粋意識と呼ばれます。それは永遠実存の不変で絶対の大海と表現されるほど全てに浸透しながらも変化なく存在し続けているものです。そしてそれが外側に表現されたもの。それは相対面と言われます。この永遠実存の状態は宇宙生命と言われていて、それが相対領域に現れたものが個別生命と呼ばれています。それで最初の話に戻りますが、正常な生命っていうのはこの2つの価値の両方、相対と絶対の両方を自然に生きて楽しんでいる状態です。わかりやすく言うと、自分の内側にある幸福な感じ、そして無限のエネルギーを感じながら普段の生活や趣味、友達と遊ぶことなどを楽しみましょうということです。私たちの内側にある絶対、それを維持しながらこの世界を楽しむということです。旅行に行くのも楽しいですよね。ところでこの相対生命には2つの面があります。一つは個人の内側にある主観的な生命です。これは自我、理智、心、五感が含まれています。これはプラーナ、絶対存在が元になっています。そしてもう一つは外側にある客観的生命で、それは肉体と環境です。少し難しく感じるかもしれませんが、絶対的なものは全てに浸透していて、私たちの基盤にあるもので、それを私たちは存在と呼んでいます。英語では being です。そして相対界を見てみますと、私というものがあって、これは私の考えが及ぶ範囲で、心を中心とした主観的なものです。それ以外のもの、心からすればこの肉体っていうのは心の外にあるんですけれども、この肉体や環境ですね。それが主観的生命です。この心と体についてですが、それぞれの機能が十分に発揮されている状態が本来は自然なものです。それがいわゆる正常な状態と言われます。今回の動画のタイトルの正常な生命っていうのはこの状態のことです。この状態というのは体、心、環境に属する相対生命のあらゆる価値が神聖な価値、すなわち絶対存在の至福に満ちた本質によって補われている状態で、それは宇宙意識と呼ばれます。ここは少し難しく感じるかもしれません。そうですね。すごく簡単に言うと、この心や体、そういうものが整った状態です。ストレスや不安、心配などのないクリアな状態が浸透しているとも言えます。しかもただ何もないというものではなくて、それはパワーの源だったり、喜びの源でもあります。そういったもので心や体が満たされている状態、これが本来の人間の正常な状態ということです。この時、この地上での生命は永遠の自由に満たされているとも表現されます。永遠の自由と聞くと、もしかするとどこか遠いところの話のように聞こえるかもしれませんが、私たちが抱えているストレスや不安を取り除くと、そこに残るのは自由な楽しさです。それが永続的に続いていきます。それが宇宙意識で生きるということです。
どうやってそれを達成するかと言いますと、それは超越瞑想を行うことです。こうしてですね。超越瞑想を毎日の習慣にすることで、心や体に変化が生じてきます。これについては500件を超える研究結果によって様々なデータが出ています。まあそうですね。こうして少し難しい言葉が出てきたり、研究論文というとすごく高度で難易度の高いテクニックのように感じられるかもしれませんが、超越瞑想を行うことはとても簡単です。誰でもできます。そこがいいところですね。簡単ですぐに始められます。そしてそれを続けていくうちに自分らしく生きていきながらも他の人と調和をして環境にも良い影響を与えられるようになっていきます。これが本来の人間の姿で、これが正常な生命と言われています。人間の生命の範囲は一般に考えられているように、仕事をしたり、眠ったり、そこから起きてきたり、遊んだり、話をしたりなど、楽しいことはいろいろとあるんですが、それだけではありません。それらはどれも人間の価値で言えば粗大なレベルに属するものと、この本では言われています。それらも十分に楽しいものではあるのですが、ただ単に楽しいと思う状況ではなく、至福に満たされた状態を生きていくことができます。人間の生命の本当の実質的な価値というのは至福意識にあります。至福意識によって人は瞬間瞬間に変わりゆく日常の生活の中にいながらも永遠の自由という大きな財産を楽しむことができます。そのようにもっと大きく成長していくことができるんです。はい。今日の話はちょっと難しかったかもしれませんが、いかがだったでしょうか。もしまだ超越瞑想を学ばれていない方で興味を持たれた時には、ぜひお近くの瞑想センターの説明会にご参加いただければと思います。私は群馬オフィスで教えています。今日もご視聴いただき感謝いたします。ありがとうございました。はい、おまけのコーナー。今日はですね、一番最初の冒頭のとこで、この植木鉢を出させていただいたんですけれども、このパキラがですね、大きなパキラが事務所にあるんですけども、伸びすぎるとこう切るんですね。で、切ったやつをちょっと挿し木をしてみましたら、こうやって葉っぱが生えてきて、うまく挿し木が成功しました。結構失敗もあったんですけども、こうやってうまく育つとすごく嬉しいです。ちょっとおまけで紹介させていただきました。ありがとうございます。